はい、原監督は優勝して帰ってきたんですよ、WBC で。はい、あの時、中日は選手出さなかったんだよ。出さなかったんですよ。ねね、出さない、まあ、気持ちは分かりますけどね。気持ちは分かるけど、出さない、うん。いや、出さないのはいいんだよ。俺も、うん、いいんだけど。うん、まあ、それはそれで終わって帰ってきて、第一戦の中日対阪神の試合だった。阪神じゃない、巨人と。巨人と、はい。俺、その日、解説でいたんだけど、こう見てたらね、試合前にメンバー交換するじゃない、はい、で審判があのホームプレートで、そうですね、で原監督もこう来た、はい、ポッと見たら落合が出ないんですよ、ベンチから。でベンチから出ないままね、そのメンバー表をねアンパイアにこうやって、やっちゃったんですかね、こうやって。なんですかね、今行かないの。あれそれ初めて聞いたっす。行かないの。俺それ見たの、あサンスプレーの出た写真が。それはないだろうと思ったけどね。行きづらかったんですかね、やっぱり、うん、あいつあそこでそこで行っておめでとうの一言を言うと、これはね、まあ、そうですね、立派なもんだから、ね、それができないぐらい我が強いやつだったんじゃない、落合とか。そうですよね。だからね、それぐらいがいいのよ、ちょうど。そうなんですよね。そうなんですよね。もうヘロヘロね、世間気にしてね、なんか自分を通せないやつはダメだよ、ね。そうですね。今のだから井口なんかは今年ロッテすごい期待してるのは、うんうん、ちょっと昔風な考えがあって、そうそう、うん、こう自分を我を通してやるけど、うんうん、アメリカっぽいところ、まあ、和を大切にするみたいな、うんうん、だからそういう監督いないっちゃいないんですよね。そうなんだよね。昨日だったかな、里崎とね、また本をやるんで、あいつは共著だ、あいつは親父、俺と年一緒だったんだ。嫌だあれよ、俺。ほんでその本の中身がやっぱりロッテに触れるわけだ。俺知らないじゃん、ロッテ。そうですね、うん、一人で喋ってたけど。今度よく聞いとかないか。どうせ解説でさ、またどうせロッテの話もしなきゃいけないからさ。そうです。まあやっぱりあの下かぶらなきゃいけないしね。いかにもよく知ってるみたいなこと言わないからさ、解説者辛いとこなんだよ。そうですね、うん、知らないと言えないから、ね、毎日見てるかっていうと見てないやん。名前なんか分かんないもん。慌てて名鑑見てさ、誰やこれみたいな。で、あのまあでもね、コツがあるよね。そう、コツですよね。旧暦とさ、うん、そうですね、なんか成績、前の年の成績とか見たら、まあ、こいつ大体この程度な、まあ、そうですね、このシーズンの成績と近々の1週間見れば大体喋れますよ、うん、そう、大体喋る。だからもうまずペッと見てね。で最近携帯で出てきます、出てくるじゃん。あれ一番早いね。あれ見てもう下かぶってさ、この前いいホームラン打たれないあいつみたいな、そうですね、言うよな。僕もこの間 YouTube で松井裕樹をさえに回すってニュースで喋ろうと思ったら、ブニセツとかブセニツ、今もよく分かってんだけど、ブセニツをブニセツって平気で喋っちゃうとか、あんまり楽天の試合解説ないじゃないですか。あれも知らないんだよ、楽天の解説一回もないんで、プロ野球ニュースの曜日のまあ5分ぐらいしか見ないじゃないですか。巨人で今、高柳じゃなくて誰だっけ、巨人ですか、うん、ピッチャー入ったで、左のピッチャーで、あのハムかどっかから来た高梨じゃないですか。高梨、はい、楽天から、うん、楽天か、はい、あ、はい、楽天か、楽天です。知らなかった。あ、まあまああれ、まあ、そんなに今年はゼロだったんですよ、正直。楽天で登板は。ああ、そうだろうね、はい、知らんよね。で僕らの時もいない子だったんですけど、うん、あ、そうだろうね、はい、まだまあ、料理が上手だとかそういう情報しかなかったんです、高梨は。俺らまあメインの解説者はあんなそんな下まで知らない。知ってたらおかしいやろ。そうですよね、うん、ファームなんか見に行く解説者さ、ファーム見に行く会社ですよ。仕事はあんまり大した仕事してない。ファーム行く人は暇な人ですから、ね、うん、暇だから金持ってるかね。あ、金持ってる。余裕から、ね、余裕で行くんだよ。種茂クラスになるともう余裕でしょうね。余裕なんだよ。ゆっくもうなんか見ただけでも金が歩いてきてるのに見えるんだな。谷繁とか笹崎とか出るとさ、そうですよね、金やこいつら。そうですね、あの時代の契約を5億とか3億の人たちは、ね、あの連中みんな溜め込んでるもんな。そうでしょうね、そんな簡単なくならないですもんね。でもね、監督やったら年俸良かったんだろ。僕は4500万ですよ。安いなぁ。そらむちゃくちゃやね、それ今時。あんな原監督がヘッドコーチの時8000万つってましたから。本当ヘッドコーチの8000万ヘッドコーチでずっと言ってましたよね。だから裏入れたら1億8000万ぐらい言いました。巨人だけわからんもんな。分かんないっすね、めちゃくちゃ出してるからね、巨人。だから推定年俸ですね、本当に。推定なの。あの別にあのちゃんと言わなきゃいけない義務はない。そうなんですよね。嘘ばっかり言うたらいいんですよ。そうですよね、うん。だって昔俺がやってる時、田渕さん俺らの3倍もらってたもんね。いや、あの俺らじゃなくて、好評のね。はい、うん。あの昔、税抜きで年俸もらったことがあるとか言う、うん、あれ嘘か本当か。いや、あのね、球団による。やっぱあったんですよ、ある球団には。というのは、経理がいないじゃないですか。
ね、その当時です、うん、あの要するに球団の経理の人が全部税務申告かなんか全部やってくれるから、はい、年俸、はい、今なんか年俸は高かったから、なるほど、税理士は個人とかじゃないからですね、そうそうそう、うん、事務所だとかね、あ、じゃ あの長嶋選手が5000万って言ったら、うん、5000万が入ってきてたっていう可能性も本当にあるんですよ、ね、あるある、年俸、うん、だから長嶋さんが5000万って言ったら本当は裏で2億ぐらいだろうね、裏入りましたいや裏でこう見たら、なるほど、隠してるわけじゃない、なるほどですね、うん、言わないだけなんです昔と今の違いはもう金だよね、先生たちは最高、先生いくらですか、俺は1800万だった、そんなんだ、そんなんすか、8年連続2桁だって、はい、6年連続200イニング投げて1800万ですか、1800万で1回も下がりはしなかった、辞めるまで上がるんだけど、はい、もう本当にスズメの涙、その裏はなかったですか、こう裏ないんだよ、裏のない球団だから阪神その俺らに関してはね、はよそ者に関してはない、よそ者ない、だから生え抜きの連中はね、で契約更改も俺ね2回しか行かないんですよ、面倒くさいから、はいはい、どうせ上がらんねん分かってるから、はい、で1回目行って、まあ、今年のシーズンどうやったこうやったってしゃべるでしょ、はい、で帰りがけに「それでこれ年俸どうなんですか、なんぼですか」って聞いたら「上がるでしょうね」って言ったら「うんこんだけ」って出してくるんですよ、えあそう、もう一日考えといてって言ってほんで俺帰るんですよ、相手に時間をあげると、ほんで2回目来た時はもうその金額見ないでポンと押すんです、だからね好き放題できたね、金に文句言ってないですよね、門限がないし、うん、縛られないし、うん、周期練習はいかないし、ね、俺を縛る理由何もないんですよ、銭もらってないから、これが一番、どっちかなんだよ金をぐじぐじもらってこそこそ、ね、ちょ契約に何回も行けばね、はい、ちょっとずつ上げるわけですよ、向こうも出来はうまいから、ね、そんなやつはもう黙って焼き捨ててる藤田平に言われたことあるもんな、お前なんで2回そんなもんお前な、契約なんかあんな行くだけ上がるんだから行くからそんなよとか言われたこと、でもそんなちびちび上げられてさ、なんか負い目持ってね、そうですね、やるのな面白くないじゃん、でも1800今のどのくらいですか、いやいや時代だったら、今の時代の1800万だったら、いや今の時代でも倍ぐらいじゃない、3800万ぐらいじゃないか、あそう、そうだけど今の年俸は多分俺の成績だとすごい3億でしょうね、悪くてもそうっすね、あの頃だって北新地にロンっていうあのステーキ屋があったんです、はい、あれでもね一人で食ったら2、3万は食ったよ、あのその時代に、へその値段じゃあ今はその10倍だったから今肉ステーキ食ったら30万なってるわけないですよね、あれないでしょ、はい、今も大体そんなもんですよ、だからそう考えるとね俺らアホみたいだったね、ね、そうっすね、うん、それとそのもう一つあの谷町がね、うん、まあ、さっきもちょっと出たけど結構車代とかなんとか言ってね、うん、あの飯食いに連れてったりとか、ね、帰りはもうお前どうせ給料安いんだから車代持って帰れよって、ね、うん、だってぐしゃぐしゃっとしたやつがね、はい、大体2、30万もらったよ、だからそれ年俸より高くない、いやそうなの、給料よりね高かった、だからそれで生活できたの、あの、うん、その給料だけだったらダメですよ、これは意外と優雅だったね、逆に優雅だった、あそういう、うん、金にそんなに困らなかったしね、はあ、今谷町ないよね、カードしかね、カードから現金出ないんだよカード持ってるよ、金持ちじゃカード持ちやろお前らみたいな、金持ちいっぱいいるけどね暗黙です、タクシーでもチケットになりましたよ、ね、最近俺らもそうだけどね、せこいタクシーにチップなんかやらないもんね、昔はなんかすごかったらしいね、ああみたいですね、時代が違うかな、僕も420円で終わっても8円もらえますからね、500円で最近なしっかり、もうなんかもう絶対領収書もらって、僕も領収書もらいます、あのカードで払うんですよチップ入らげないんだ、確かに、いやもう全然違うよね時代が、そうですね、みんな変わった人いたもんね、あの商売やっててね、なんかのベンチの裏の横にピンク電話があるの、ピンク電話というか公衆電話、はい、で昔携帯ないから、はい、で試合が始まる5時とか6時ごろ、5時ごろになったらもう店閉めるんかぼちぼちとかって、今日手形間に合ったかとか言ってそうさ、商売ならずっとしてんだよ帽子もかぶらないんだよ、で髪いつもセットしてないから、こうやってね、で台出しか出ないんですよ、ほんで練習もロゴにしない、はい、それでバッティング練習だけ、でここ一番の時だけノムさんが、おい大体行けや、はい、でバットこうやって下げて、でみんなが
青野さんでしたね、はい、あさヘルメットヘルメットっておいてかぶってねえんだよああそうやなとか言って上からちょこっとかぶってこれ大事な場面なんですよこうちっちゃいんだよ、はい、パーンともうライト前のヒットへえそんな人いたね奥さんと二人で商売面白い人いたよ昔すごいっすね昔の人は、うん、昔はすごいで無観客試合だからね外野寒いからって新聞紙火つけて当たってるやついるしさ子供はキャッチボールするやつがいるしね球場ですか、うん、ここでね大阪球場っていうのはね、はい、あの日本で一番最初に歌手が野外でコンサートしたと思う、はい、へえ誰がしたの分かんない西城秀樹さんはあ俺はあの西宮とかで試合して帰るじゃないですか、はい、大阪球場に、ええとりあえず荷物をほんとはもうその西城秀樹がやった後だから、はい、大阪球場超満員初めて見る一人で超満員だえ俺らが超満員になるのは3月の巨人とのオープン戦だけシーズン入ったら無観客試合入らなかったですよね。西武が行っても全然。本当ひどかったもんね。西武と昔は入らなかったんだよね。入らなかったです。全然入らない。だパ・リーグはやっぱり今いいよね。すごいですからね。毎日毎日ですからあのコロナ前は。そうなんだ。先生は今何が楽しいですか。そのいや趣味というか。俺旅行中だから今。バイクまだやってるんですか。人生のハーレーも。いやこの前ね。あのちょっと車検がもう何回か来てね。はい、でその330キロあるんだよ俺が乗ってるの。ねえ。でそれはさすがにね俺の年齢とこの筋力きついですよねきつい、はい、でちょっと売却して、はい、今度今ちょっともうちょっと軽いやつを、はい、今探してるところなんですよでそれが手に入って、もう一つまあ旅のそろそろ終わりにね、はい、でどっかでこうゆたっとしようと思ってねでどっか田舎に、はい、ほったこで小屋みたいなの借りて、はい、でそこにバイクを置いて、はい、ゴルフバッグを置いて、はい、なるほどでバーベキューを置いて、はい、毎日そのポラポラしてなるほどで追いさらばいながらこの世の旅を終わろうかなで、まあ、週に1回ぐらい解説やってぐらいそうですね時々来て、まあ、みたいなことを言ってね僕もその目標があってっていうかやっぱり将来宮崎行って、うん、もう本当月に1回か2回だけ仕事をそれで東京来てみたいにやりたいのはあるんですよ ね、いいじゃない毎日ゴルフ行って茨城はどうなんですか茨城はそのとこあるいや実家帰ればいいんですけどか鹿島とかいいでしょあっちの方鹿島、まあ、僕の実家から見るといや鹿島うちも大洗って港なんで、うん、津波もあったんですけど、うん、ちょっと都会なんですよあそうなの僕らからしたら東京よりはだから一回全然違う人たちのところで、なんか、まあ、宮崎も一人2000円で飯食えるそうだよね町地なんで、うん、しかもまた全然ギターやってバンドやってるじゃないですかあれはどうしよう野球選手、ね、いやもうね旅の途中だから旅芸人みたいになるやつやりたいんじゃないの昔から中橋さんとか先生見てるとこう真っ直ぐな方は羞恥心ってのはあんまないのかなっていう羞恥心ないちょっとこう上手い下とかじゃなくてちょっと恥ずかしいとか、うん、堂々ともうあれですもんね、うん、バンドマンですもんねもうやるいやだからそれはねまあ恥ずかしいなジャンボ尾崎さんもそうですよねそう平気でみんなやるの意外と俺は結構音楽は好きだったんですよ割と好きなんですよだからあんまり好きだとちょっとやってみたいとかあるあでもちゃんと弾けますもんねいやちゃんとは弾けないよもう自己流だから習ったりほんで俺ね何でもそうなんだけどあんまりのめり込まないんですよかじってもうほんのこうつまみ食いといたり何でも一応バイクもキャンプ中バイクでちょっと沖縄でしたっけバイクで大丈夫ですか那覇からさ名護まで高速飛ばして行ってましたよね行ったらね1回目ね演奏したんだ演奏してさそしたらなんか結構ボロボロの車で、はい、僕の手がバイクで、はい、でなんか外れてるわけよ、はい、で一緒にいたやつが一生懸命つけてくれてあいいですよって言って行くんだけどまた走ってるうちに外れるわけねあレンタルバイクですかあれレンタルバイクハーレーかなんかですかハーレーハーレーあれでケチって安いの借りたんだよおっしゃ止まって、ところ前走ってるそいつは全然気がつかないでビューッとちょっと置いて読んだって聞くんじゃないわけないですよねでしょうがないから路肩に止めてどうしたもんかなでまあ警察に電話して迎えに来てくれたら僕は走ってきたんだけど、はい、その間ずーっと路肩でさ寂しくこうやってさこうやって待ってたんだよまさか先生がいると思わないですもんねお前それがねやっとまあつないで、はい、で走っていったらこのパトカーが来てでパトカーに先導してもらってほんで出てでもとりあえず名護まであの
あの練習場あるじゃない、はいはい、あそこまで行こうっつって、そこへ入る手前でまたこけて駐車場入れたんだよ。でまあ大したことなかったよ、はい、マフラーが取れただけだ、取れた、ほんでつけてあれでも乗るのバイク、僕ハーレー乗ってましたよ。乗ったの？今も乗ってますバイク、ハーレーじゃないですけど、うん、でそう取れたんだよ。あれすぐ取れるんだね、まあまああれがハーレーの良さですからね、そうそうそう、乗り心地悪いのが、うんうん、ほんで救助はしょうがないからさ、はい、本当は誰かを見なきゃいけなかった、はい、それでもう行ったらもう終わってたんだよそいつが終わったけど原稿とあの、はい、富士のなんかインタビューがあったの、はい、で見てきたように言わないよさっきまで俺もこけて路肩でこんなことしてさ、もう必死の余裕あれでやっとついて、でもうゲームは終わっちゃって、それから投げた後だね、はい、大谷だよ確か、ね、はい、ほんでそれどうするって言ったら、まあ誰か聞いたようなでみたいなこと適当にやってしまって、そこへ木田が来たんだよ、日ハムの木田、はいはい、井本さん路肩でいましたね見られてんだよ、あいつ代表こそだから GM 補正やってる時に実は見られてたのかっこ悪い、お前たぶんか言わんといてくれよ誰にも見られるんだね、本当に 旅の途中ですね、そう本当旅の途中なんだよ、ね、だもうちょっと旅かなっていう、そうですね、よかったです、あの切腹した後ね、もう何ヶ月だって言われてたんだけど、今もう4年目に入ったんだよね、王さんがほら同じ切腹で、ね、あの人が10年以上だったから、ね、そうですね、だけど王さんとまあみんな違うからね、まあ、状態が、まあ、俺はまあ、あでもやっぱりあれですか、このついその余命宣告もされたんですか、いやいや宣告というよりもね、周りが言った何ヶ月ぐらいじゃないか、で俺も一瞬考えたよね、だけどまあいいかと思ってね、なるよなるだろう、それであれね、まだ大きな病気したことないだろ、ないです、これからするから、そうでしょうね、うん、心がけを俺教えておくよ、はいはい、教えておくけどねあの病気を治すのは食い物しかないよ、うん、それだけ頭に入れて、はい、ダイヤローはね治ったら食うぞって思ってる、それ先生が術後に僕あのベーマガで対談させていただいた時、うんうん、いや先生よく食べられますねって言ったら、うん、今のことをおっしゃって、そうそうそう、みんなに言ってます、病気になった人にやっぱ食わなきゃダメだって言って、うん、先生も俺本当に先生亡くなる寸前だなと思ってたのが、今めちゃめちゃ元気なのは、食べるってすごい食べてるから、うん、食べるのが治療みたいですよって言って、あれね薬ないもんだって見たんですね、だからね昨日もね平松を飯食ったんだけど、はい、あいつより俺が食ったね、はあ、あいつステーキ残してうちへ持って帰ったよ、あんな持って帰るかみたいな、まあいやいやそれはいいんだけどさ、ええ、いやその時はよ俺が買ったなと思った、うん、食い物でも勝負してるからね、今日も肉で大丈夫ですか、いや全然昨日ステーキだ、いやもう何だもん毎日食う、今日ぜひ、うん、うちのチーフ、うん、チーフ今日はうちのバチバチ、あいいね、食べていただいて、うん、今日は相本幹事長の大久保が先生にいろいろ本当に貴重な話、いやいやありがとうございました、今後ともあの本当に長生きをさせていただいて、はい、旅の途中ですか、そうです、そしてまた先生の幹事長として恥じないように生きていきますんで、今後ともご指導お願いします。政治資金いっぱいちょっと稼いでくれる？政治資金ですか、うん、また行きますか、okay. 衆議院議員もう全力で応援させていただきます、今日はありがとうございました、いやいやありがとうございました。